今日はブルアカの生徒について紹介します。Okay. First, 早瀬優香。ミレニアムサイエンススクール所属。ブルアカのミーム担当。毒になったり、ポケモンになったり、ロリコンになったり。実はストーリーの活躍は少ない。そして、太もも。ナーフ。Next, アロナ。シテムの箱の OS。ゲームのナビゲーターでガチャ役。アウフとしか出さねえじゃねえか。正直ガチャの怒りがなかったらやばかった。まあ改めて見るとかわいいな。アロナチャンネルでは癒された。普通にいつも感謝してる。I love you. よしこれでガチャも忖度されるだろう。今がチャンス。はマジありえないわ。失望しました。もうアロナチャンネル見ません。普通にいつもゾウをしてる。I hate you. Next. 素直上白子。アビドス高校所属。ブルアカの顔。銀行強盗系女子。一番別衣装が多い女。ちなみに、これの元ネタが、QI コードを取るカカポなんだけど、名前が、白子。